皆さんおはようございます。お疲れ様です。昨日ベスト8お疲れ様でした。あとはもうね、ステージですごい試合してたけどね。ちょっとまた飛行機の時間まであるので、とりあえずショッピングモールに移動します。一緒に来てください。お願いします。めっちゃ都会みたいなとこ来ましたね。ありますね。ほんのホテルから数分でめっちゃでかいモールがあるみたいな。トゥミーがでかいね。すげえとこに来ました。何買う？何買う？ちょっと僕ルブタン。ルブタン。トゲトゲの靴を買う。いやー高い。絶景ですね。もう高所恐怖症。6階まで来るとでかいわ。やっとミクルさんたちと合流。わかるかな、もっちの黄緑加減で。危ねえぞあいつ。大丈夫。ちょっとねミクルさんが迷ってたけど、やっと合流できて。はい、いや。なんかね、東京ストリート見えてきたんですよね。東京でいいの？降りますよ。もっとやばいのがこっちにありますけどね、左。どう見てもお父さん豚になってますから。あおりちゃん豚なの。これやばいやつですね。明らかに髪隠し。顔なしいないですか。やってるけどなんかやばいっすね。ちゃんとした絵だ。ちょっとね、何番もパクリってほどではない。オマージュはしてますね。許す。何食いたい？この度初ラーメンかな。これ何？カレー？そろそろラーメン食いたい。カレーだ。これがカレー。前らもラーメンなら食えるだろう。バンコク共通飯だからな。ありがとう。参りました。お前に食えるかな。ビネガー聞いてみる。ビネガー聞いてます。出ました、キャナイハブ。でもいいけどな。海外あるある、キャナイハブ言っとけなんとかなる。そう、キャナイハブビネガー、よく使える構図、構文でございます。よたどうぞ。熱い。油そばの村松。智也が今食ってむせてるのかと思ったら、もっちがむせてるだけだった。なんで？なんで？普通に普通に。ネギいりませんか？ネギ置いてて。香りの強い野菜を食えないやつ。いただきます。美味しゅうございます。サバスコで。意味がない。はい、辛い？はい、いける。いける。よかった、よかった。うわ、タルタル、すごっ。どうした？保険チキン南蛮。うん、チキン南蛮。おいしい。いやもう毎日ここでいい。よくねえわ。辛いですか？うん、マーラーの味です。山椒系？山椒系のマーラーオイルの味です。ホットオールブラックガーリー、マユ、熊本トンボです。黒マーユ。黒マーユ。これはもう海外あるある。日本食入っとけば間違いない。間違いないですね。たまに間違う時もあるけど。日本食マッパーキン。間違いないっすね。まあ、煽り感隠しはここにしかないかもしれない。初めて見る。でもヨーロッパ行くとなくなるんで、それが
まあヨーロッパ行ったらケバブ頼んどけ。ケバブ、ピザかケバブ。ピザかで。はい。お腹いっぱい？食わねえな、こっち来てから。帰ったらキングドギルドン食べる。みんなすっかり食べ尽くして、トールくんだけオーダー通ってなくて一人で残って食べております。はい、海外注文あるある、大勢で頼むと抜けるときあるんでよく伝票見ましょう。ブラックガーリックラーメンは美味しい。美味しいです。よかった、普通に待たされただけ。待たされた回あります。なんかいいケースあった？これじゃない？かわいいですね。ああ、スピンズとかもいけそうですね。萌え系ですね。はい、やっぱこれだよね。ああ、なんか、うん、緑の恐竜かな？恐竜だね。恐竜かな？これは恐竜だね。これモザイク入んない？大丈夫？大丈夫？しっかりしめてくれ。パカッと。パカッ。ジェジン。かわいい。テレサ。テレサ。キングテレサいたんですけど、いい、ね、こっちの方がかわいいなって。いいな。ファミリーマートとかセブンイレブンとかありました。なるほど。このフェノムとかもめっちゃ迫力あった。セブンイレブン。フェノムかっこいいな。ガム好きでしょ。ガス。何買ったんですか。ゆきちゃんにハリーポッターたまごっちを。おお、すごい。見つけたから。ゆきちゃんはもう結構あっちもう歩いて行ったんで、じゃあお買い物しに行きましょう。はるさんはなんだこれ、ロジテックの、まあ運転上手だから。安全運転ですよ。120キロ出てるね。コース覚えた。あクラッシュクラッシュクラッシュ。超簡単ではね。ベタ踏み？ベタ踏みよ。踏むもんないけどな。いろいろフィギュアが売っとるね。このトランプめっちゃ可愛くないですか？マーベルの。いいね。これカンカンめっちゃ可愛い。これ買おうかな。得意のストリートファイター6で。まあ主人公が竜からちょっと変わりましたよね。どうや？はい。マフィアね。あ、ほんまや、マフィアで。え？ハウキア。ツープレイ。これ全然できないですよ。どっちができる？キーは。キーさ、あれ選べねえ。竜と。竜おっさんになったのに。竜はね、もうベテランですから。それで選べるクラシックで、まあ、男はクラシック。誰もやってないから分からない。歯時計出たな。歯時計出てた。いや今本当ボタン一つで外で出るんで、ね、そう。潮流拳。おお、真空？ストファイト全然違いますか、操作感。まずボタン配置が自分の設定してモダンだからな。わかんない。パッド勢が。パッド勢さ。売ってない。ここ全部売ってない。ああ、そうなんや。でかいのあるかな。なんかストロー。ぬるぬる。ぬるぬる。食えんじゃない？え？大丈夫ですか？食える。ナチョス。ナチョスとウィング頼んで、
シュリンプも行きたいところです。野菜いらない？シーザーサラダ頼む。食べたい。食べたいね。シーザーサラダ。じゃあエビも食べたい。エビでもうまそうだよね。エビも行きますか。エビもね、あ、でも辛いよこれ。辛いんだから肉は全然食べないから全然辛いよ。今日も辛いの？もう大体辛いのしか入ってないよ。これさ、もうここのやつでも辛いから。サラダでもまあサラダとナチョスとウイングとエビ結構いい感じじゃない。でオニオンリング、うん、11月20日やった。めっちゃ食ってますね、うん、すごいボリューミー。うわボリューミーうまい。全員メッシ行きました。メッシバーガー。全員メッシなんで。トモヤが結構辛くて。メッシをこの。メッシが。メッシを恨んでる。辛いのいける口でしょ。ああ。それはスーパースターだから辛いのいけるっしょ。エビは食える。スパイシー。エビ全然辛くなかった。ね、こんなピリ辛じゃん。メッシ。なんか買いましたね、さっきのモール。早押し早押しゲーム来ましたね、戻ってきましたね。もっちゃん何買ったの？え、何買ったの？うわ、試合の靴買いました。試合の靴もうもっちっぽい。試合の靴買いました。かっこいい。はい、それで仕入れます。ユニフォームと合ってていいな。はい、ね、そのために、うん、結構高かったですね、うん、トル君は奥さんへのお土産をね、はい、探して下のマグカップを、マグカップを探しに行きます。そうですね、ここから行きましょう。ご当地マグカップ。いや、スタバは結構各地でいろんなマグカップがあって土地に、うん、ことあるから、じゃあ買ってきてって毎回言われます。あと帰るだけですよ。7時間ですね。行きはずっと寝てたけど。行きはね、ずっと寝てた。さっきで、ね、間違えたレッドブルー、海外のレッドブル飲んじゃった。ああ、ちょっと帰る以外のレッドブルーは、はい、飛ぶかもしれないですね。もうね、ずっとギンギラギンギラ。あ、じゃあゲームするしかないよ。俺がさっき飛んじまうせよ。あの、ここで映画見まくる、はい、コナンを。コナンからスタート。アメトーク見てる。で、アメトークあるし。アメトークあるから。いや、ちょっとこれで見てください。レッドブルも飲んだって7時間ちょっとずっと起きててやろうか。帰ったらゆっくり眠れますよ。それではまた7時間後。お帰りなさいませ。今帰りました。お帰りなさいませ。もう一度だった税関申告初めて。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お疲れ様でした。日本語がいっぱい。